はいどうも岡崎の主です。本日も妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。それでは前回の妖怪プニクイズ正解発表です。正解は、さあ包丁を持っているあいつといえば、そう逆女王でした。分かった人いましたでしょうか。ぜひ分かった人、分からなかった人は高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。はい、それでは本編やっていきましょう。本日は4月1日になります。お知らせを見ていきましょう。さあ暴走寸前限界突破ということで、姿を消したカエラたち異変の謎を解き明かそうということで、今回またおはじき、なんかおはじきと武道会多いな多いな。ちょっとそして超覚醒袋を倒すと。なるほどね。まあいつも通りのおはじきですと。で袋へのダメージと超覚醒袋へのダメージアップ、暴走カイラ、これはスペシャルステージというかそういうのに出てくるのかな。さあ見ていこう。ランク ZZ の暴走カイラ、こちらはどこで出てくるんだろうね。イベントマップの煙突病院ですね。で暴走カイラとバトルができるよという形です。そして倒すポイント2つ、特殊能力持ち妖怪で挑もう。鬼覚醒、超覚醒じゃなくて鬼覚醒の四天王寺と超覚醒のフクロウがいて、9つのパワー、さらに多いな、おいをやるといいよと。なのでこの2人がいると倒しやすいよと。この2人だけか、特攻は。なるほど、了解です。そして追加の妖怪たちは、まず暴走カイラ、全消しデカプニと技ゲージを多く貯める、全消しでデカプニの技ゲージを多く貯めるか。そして溜まった状態でスタート。鬼覚醒、主天童子は中央の妖怪プニを消し、鬼主玉っていうのかな、で自身のデカプニを消すと溜まりやすいよ、自身以外の妖怪が溜まりやすいよ。そして超覚醒風君、中央のプニ消しを消し、さらにサボらせる。なるほど、自身の妖怪プニがつながりやすい。で超覚醒雷ちゃん、雷の力で攻撃力をアップ、自身以外の妖怪が必殺技を使うと技ゲージがたまる。超覚醒フクロウ、横一斉に妖怪プニを消す、そしてスキルが HP が0になった時復活して技ゲージがたまるという感じか。これはなんだ、鬼グマ、親子揃って突撃し中央の妖怪プニ消し、自身の妖怪プニの代わりにボーナス玉が降ってくる。でこれは何て言うんだ、サヤっていうのかな。刀を振り抜き斜め一斉に妖怪プニを消す、妖怪のプニをつなげると普段より大きくなるよと。なるほど。でゲットの方法は、暴走カイラは煙突病院、鬼覚醒の四天童子はおはじきガシャ、フー君もおはじき、ライちゃんもおはじき、超覚醒フクロウはバトルのご褒美で、鬼グマはおはじきと、サヤはワイポイントというふうになっております。確率は、さあ確率は一応0.6、鬼覚醒の四天童子が 0.6 で、フー君ライちゃんが 1.2、 鬼グマが 2.4、まあ、ここら辺は当たる可能性は高いかもしれないですけど、四天童子 0.6 は結構厳しいかなと思います。まあいつも通り厳しいですね。はい、じゃあまずはいつも通りのお賽銭、友達がいっぱい増えるような気がする。はい、じゃあイベントマップに行きましょう。はい、姫、お耳に入れたい噂が、もうその呼び方やめてってば。それで何があったの。実は妖魔界の様子がおかしいのです。どうやらカエラとその側近が突然姿を消したようで、カエラ様たちが理由も告げずに消えたらしく、宮殿ではよからぬ噂も。カエラ様はともかく風神雷神もいないなんておかしいわね。そうだ、噂って言えば俺も街で変な噂を聞いたぞ。
雲一つない穏やかな天気の日に突然急に竜巻みたいな風が吹いたり雷が落ちる音が聞こえるってさ、突然の風と雷か、確かに気になるね。風と雷、彼らの側近と同じ、まさかこの事件と関係が。お、これは久しぶりに妖怪探偵団の出番ってことだな。よし、まずは基本から街で聞き込み開始だ。はい、ということでイベント開始ですね。今回暴走カエラ厳しいね、またね。なんか封印9つってかなり厳しい気がします。さあ、ということで全て出るまでガチャやっていきたいと思います。溜まってるのが127,000ですので、まあまあまあ300連はちょっと貯めることができませんでした。280連ですね。いきたいと思います。さ、まずは10連目。さあ、おはじきですからね、さっさと進めて溜まりにくいワイポイントね。どうしよう、金のみ、イエイ。おお、来たー、やったー来たー。さあ、なんだ。はいはい、ふうくんゲット、ありがとう。 1.2% ゲット。次の遊び相手はお前か。俺の風超強くなったぞ。勝負なら受けて立つ。ということでふうくんゲットです。ありがとうございます。いいね、幸先いいね、幸先いいよ。ありがとうございます。さあ、20連目。おはじきだからね、ワイポイント稼げないんで早く当たってほしい。ほんと早く当たってほしい。さあ、どうだ。おっと、パス来た。はい、残念。これは爆死ですね。確率がね、低いやつが当たるとか、ほんとやめてほしいね。30連目。さあさあ、早く。いくよ。さあ、金タップ。はい、来た。2つ目。やった。さあ、誰だ誰だ誰だ。鬼グマですね。最強の親子の力見せてやろうじゃねえか。ということでゲットです。ありがとうございます。あとはライちゃんか、確率アップが来てるやつは。よいしょ。おお、エンマ、エンマ、はいね、主典童子当たる気しないよね。当たってくんなきゃ困るんですけど。はい、40連目。おーっと、なんか厳しい感じ。あー、弾もばっかじゃん。いや、残念。はい、次50連目。あー、とうとう来た、とうとう来たね。さあ、うん、鬼グマいいね。いやー、あとはライちゃん、ライちゃんですよ。ライちゃん、ライちゃん来てくれ。確率アップ、せめて確率アップは来てほしい。よー、そこで、そこでふうくん、ふうくん、あ、違った、さすがに違った。うわ、ふうくん、これは、これはさ、ちょっとちょっとさ、ダメよ。ダメよ、こんなことしちゃ。いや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 、もったいない確率ですよ、これ。いや、出すぎだな。なんでそれでさ、ライちゃん出ないの。さあ。ああ。チキショ。うん、やっぱ来ない。爆死。さあ、さあ、さあ。これが80連目か。いや、結構、あ、引きはいい感じ。お、なんで、だから被るかな。被らなくていいんですけど、被らなくていいんですけど、3つも。はい。90連目。いやー、そろそろ、ねえ、ライちゃんはそろそろじゃない？いやー、ちくしょう。うん、来ないね。100連目。100連目。いやー、
っしょ。ダメやろこれ。おーし、よし、きた。超覚醒雷ちゃんが飛び出してきた。俺の力が欲しいのか。覚醒した超パワーで雷をお見舞いしてやるぞ。よし、よし、ありがとう。ゲット。あとは主天童子のみ。さあ頑張れ頑張れ。あとはもう早い段階で引くとこっちの勝利だな。誰と勝負してんだって感じですけど、はい。さあ、あとは主天童子をゲットで回していきます。あー、出るかな出るかな。確率アップしてないしね。最近引きが悪いしね。止まったら勝ちです。止まったら勝ち。うーん、いやー、ふうくんめっちゃ出るね。さあ、うん、なかなか来ない、なかなか来ない。うん、残念。さあ頼むぜ、来てほしい。そろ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 来てほしい。さあ金が3つ行くんじゃない。いやー、ダメか。こっちがダメだ。最後、あー、またエンマ。いやー、来ないかな。来てほしいな。で、今回は確率アップがしっかりと出ていただいたので、ここは運よく、主天童子も欲しい。いいじゃん。あー、鬼グマがかぶっていく。さあ頼むよ、力を感じるでみせ。頼むよ、やめてくれ。あ、いない、いないんですよ。 0.6、 さすがにこんな 0.6。 さあ金は1個。あー、エンマ多いな。おーし、ありがとう。はい、鬼覚醒主天童子が飛び出してきた。よし、ほう、今の俺に絡んでくるとは相当自信があるみたいだな。ということで、あ、まだあった。まあ少しだけ遊んでやるよ。暴れすぎても文句言うなよ。ということでゲットです。鬼覚醒主天童子、見事ガチャコンプリート。イエーイ、よし、ありがとうございます。ふう、よかったよかった。今回は全部コンプリート。あー、よかった。さあ見ていきましょう。さあ入手順、よいしょ、全部入れとこう。よいしょ。さあ観察、超覚醒フクロウとのおはじきバトルでダメージアップ、暴走カエラにダメージアップとダメージダウンという感じですね。うん、そして超覚醒ライちゃん、雷落とし、攻撃力アップ。いいね。フクロウとんおはじきバトルダメージアップね。これがね、最強のお役だ。この加えられてる小熊がいいね。あ、いいねこれ。はい、木彫りの親子、木彫り熊がシャドウサイドになった姿、可愛い我が子が危険な目に遭いそうになると親熊はモンスターベアレントのカス。なるほど。はい、次、ふうくん、竜巻嵐。なるほどね。はい、次、あ、これ違った。次とか言って違った。よっしゃ、ゲットだ。よかった、ありがとう。さあ今回はね、このサヤと、あとは超覚醒フクロウですね。で、暴走カエラという形で、今回あれだね、7回だよ。みんな前回のレベル9じゃない。よっしゃ、よかった。いや、レベル9あれマジ無理だったでしょねえ。いや、今回は
皆さん頑張ればなんとか無料でこの超覚醒袋はゲットできると思いますので、ぜひ諦めずにね、元気ドリンクを集めてサブアカをうまく活用して頑張ってみてください。ああ、よかった。またですね、イベントの方を進めて暴走カエラに挑んでみたいと思いますので、またぜひ次の動画でお会いしましょう。それではこの辺で終わっていきたいと思います。はい、それでは妖怪プニクイズやっていきましょう。本日の妖怪プニクイズはこいつだ。カピカピカピさあ誰でしょう。分かった人はぜひコメントで教えてください。妖怪プニクイズ正解は次の動画で発表いたしますので、ぜひチャンネル登録をして待っていてください。それでは岡崎の主でした。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とコメントをよろしくお願いいたします。